まあ、ぜひ後悔しないようにタイミングを見てやれることをやる、何もしないでもいい場合も確かにあるかもしれませんが、私はやれることはやった方がいいと思っています。教えて松浦先生。こんにちは、淑徳大学の松浦俊也です。この動画は発達障害があるお子さんをお持ちの保護者の皆さん、あるいは発達障害があるお子さんに関わる相談機関、専門機関の皆さん向けに発達障害を分かりやすく解説、紹介する動画となっています。やっほー、おいらうさだま。先生、何もしないとどうなるの？今日のテーマは何もしないとどうなるの？どういうことでしょうかね。何もしないとどうなるの？早速見ていきましょう。まず他の動画でも同じような話をしていますが、発達障害は改善可能です。これは間違いないですね。適切な療育、教育で発達障害のあるお子さんの、もし課題があるとしても、それは解決が十分に可能であると私は考えています。ただし、これはね、障害の有無にかかわらずお子さんの変化というのはある日突然素晴らしくなるということはまずないですね。少しずつ変わっていく、少しずつ良くなっていくと、こういう変化を地道に末永く見守る根気強さは必要です。よく、お金をたくさんつぎ込むとなんとかなるんじゃないかというご相談をいただくこともありますが、お金をかけずともできることは実はたくさんあるんですね。そして発達障害がありますよとお医者さんから診断が下りれば、福祉サービス、公共の福祉サービスを費用を安く利用することもできます。これは皆さん覚えておいてください。その一つとして児童発達支援センター、他の回でも少し詳しく紹介しますが、学校に入る前の保育園や幼稚園の年齢に相当する発達障害があるお子さんが通って、社会性の勉強したり体の動きを学んだりするところを児童発達支援センターと言います。あるいは学校の放課後に通う放課後等デイサービスというのもあります。放課後等デイサービスは厚生労働省の取り決めでは、やはり社会性を育んだりですね、人間関係を学んだりするところだよということになっています。この児童発達支援センター、放課後等デイサービスは両方とも、障害があると分かった後は公共サービスとして、費用は安く利用することができます。さて、最初にご紹介差し上げた何もしないというのはどういうことでしょうか。お子さんの特性について幼稚園や保育園、学校の先生からこうですよと相談されるお父さんお母さんの話をよく聞きます。その時にですね、いや私は気にしませんよ、いつか治るんじゃないですか、あるいはなんとかなるんですよと言って何もしないこともあるんですね。何もしないでも良い場合は確かにあるのかもしれません。そのままお子さんが、自分の力で変容していくことも十分あるでしょう。しかし適切な何かをすればより良くなる、より改善することも十分あるわけですね。例えば私がかつて受けた相談の中で何もしなかった場合の例を少しご紹介したいと思います。お父さんお母さんが保育園、幼稚園、学校の先生から実はお子さんこういうところがあるんですけどと言われても、いや先生気にしない気にしない、いつか治るよ、なんとかなりますよと言っていた場合、本人、子供本人がどう思うか。僕はなんで怒られてばっかりなんだろう、理由はわからないのになぜか怒られてばかりだ、周囲の子どもたちからあの子なんだか付き合いづらいな、ちょっと変わってるな、保護者、結局
そういうことで悩んだお子さんが、学校へ行けなくなってしまった、家に引きこもってしまった。保護者の皆さんは、あの時先生からああ言われた時に何とかしておけばよかったと必ず後悔することになるんですね。ぜひ後悔しないようにタイミングを見てやれることをやる、何もしないでもいい場合も確かにあるかもしれませんが、私はやれることはやった方がいいと思っています。じゃあ何をやればいいのか、これはまた他の動画で紹介していきたいと思います。今日はこの辺で終わりにします。ではさようなら。